FA の高度がちょっと下がってきてるような気がしますね。ちょっと高度が不安定かなって感じですね。はい、こんにちは。さあ今日もマビックミニ飛ばしに参りました。ですが今日はマビックミニだけではなく、これハブさん H216A、 こちらも飛ばしに参りました。このね、今までトイドローン史上独占でもないか、トイドローンとしては最高傑作なんではないかと言われてたこのハブさん H216A、 その H216A とマビックミニ対決させたいと思います。まずはホバリング対決、はい、まず先行はこちらハブさん H216A、 後攻はマビックミニ、 DJI マビックミニで行ってみたいと思います。さあ意気込みはどうでしょうか。両者沈黙しております。ではまず H216A のホバリングを開始します。さあどうでしょうか。あ、 H216A もやはりホバリングの安定性は抜群ですね。やはりまだまだ負けてないという感じがします。さあここは続いて DJI マビックミニホバリングスタートします。さあどうでしょう、このホバリングの安定感。あ、これは両者負けてない感じですね。ちょっと接近させてみましょう。お、これは見てください、このしかしやはりマビックミニの方がこのホバリングの安定感は抜群ですね。ですが、ハブさん H216M もやはり負けてない気がしますけど、若干こう高度が下がってきてるのかなって気がしますね。ただやっぱりマビックミニピタッと静止してます。まあ、今日はね、風もほとんど無風なんでね、条件的にはかなりいい条件、互角な条件でできてるんで、まあホバリング的にはただちょっと若干 H216A の高度がちょっと下がってきてるような気がしますね。ちょっと高度が不安定かなって感じですね。この辺はちょっとモーターのなんかあるんですかね、モーターのこう耐久性というか、そういうのが。さあとりあえずホバリング対決はまあマビックミニの勝ちということでしょうか。はい、続いての対決は画像受信能力テスト。まあ同じ距離と同じ高度までちょっと、距離を取って高度を上げてって、どこまで画像を受信できるかというのをやってみます。ではまずハブさん H216A からやってみます。なんかちょっと今プロペラが怪しかったですね。さあここでまず距離をそうですね、今距離5メートルです。じゃあ5メートルのところから徐々に高度を上げていってみます。あ、ガーン、緊急停止しました。プロペラでしょうか。はい、今急激に墜落しましたね。ちょっと今戻してもう一丁上げてみます。これプロペラがちょっと寿命かもしれないですね。あ、プロペラですね。あ、もう完全に前のプロペラ2枚、特に右側が完全に回らない状態になってます。やはりね、前回何回か前に動画撮影した時にもうプロペラ寿命なんで、ちょっとモータープロペラじゃないね、モーターだね、モーターがね寿命なんで交換しますって言ったいうこと言ったんですけども、まだ交換してなかったんですね。いやー、こんなにある日突然来るとはびっくりですね。これちょっと海の上とか川の上とか水の上だったらもうちょっと救出不可能でしたね。まだ地面で、しかも低いところで良かったです。というわけで今回の H216 対マビックミニの対決、残念ながら H216A の
リタイアということで終わってしまいました。またモーター交換してね、また再度やりたいと思います。というわけでよろしくお願いします。